ベリーダンサーの杉田にちかです。今日は骨盤を、ま、いろいろな角度からリフトしていく練習をやっていきたいと思います。で、まあ、まず前、そして横、そして後ろ、この3点ですね。どういう風にやってるかまず確認しながらしっかり動いていきたいと思います。で、骨盤を例えばこう上げる動作ね、いろんな部分を上げていく、ベリーダンスの中で見たことあると思うんですけど、いつも同じ筋肉ではないということですね。でまず前を引き上げる、こういう動作、これは例えば、まあ、エジプシャンステップ、こんな感じで足を運ぶタイプのエジプシャンステップの時なんかにもよく使ったりします。あとは、まあ、前にこう引き上げながらちょっとお客さんを煽る感じでリフトしたりとかね、この時に使う筋肉なんですけど、これはこの前ももの延長上、そう、ここの部分からぐっと引き上げるので、腰骨のこの前のね、出っ張ってる部分を引き上げるようにしながら上げる、上げる、上げる、反対も、同様にこの元の延長上からこのね、腰骨の部分引き上げるように意識して前に持ち上げていきます。上げる、アップ、アップ、引き上げています。どうですかね。で、あの最初からこうキレよくパンパンっていう感じにはなかなかできないので、まずはゆっくりスーッと筋肉を使ってあげる、リフトするっていうことを意識しながらやってみてください。で、骨盤のリフトに関しては、この例えばね、こう足をピタッと直立してる状態だとなかなか上がらないんです。で、どこを一緒に使ってるかっていうと、この足のこう部分ですね。で、膝を例えば曲げておいて伸ばすタイミングで引き上げる、引き上げる、こんな感じ。そうなので、足の動きも一緒に連動してついてきてるよっていうことを意識する、ですね。で、なんだけど足だけでやろうとするとそれはもう足になってしまうので、あくまでもこのベリーダンスの動き、腰を見せたいですので、しっかり骨盤周りの筋肉を動かすんだぞっていう感じで、で、これがまず前、前です。反対もアップ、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 しっかり前のこの筋肉引き上げて、引き上げて、こんな感じ。で、で、次横なんですけど、横は例えばこう、まあ、あの何かズボンとか履いてて、前と後ろのこの真ん中の縫い目がありますよね。で、その縫い目の延長上、まあ、ジャージとかだとこうラインが入ってたりしますよね、で、その真ん中の線の延長上を引き上げる。で、この動きは例えばヒップドロップがベリーダンスのおなじみの動きなんですけど、この時にまず上げてくる、このリフトです。そうなので、サイド、横、横、しっかりと持ち上げられるように。反対もいきます。反対も、ちょっとね、片方の足が軸になって、こう今動かす方の側の足がちょっとこうかかとが浮いてる状態です。ここからこの横の筋肉をギュッと持ち上げる、アップ、アップ、アップ、そう、アクセントつけられるとアクセントつけて、しっかりとアップ、アップ、リフトです。アップ、アップ、アップ。ここでさっき前の部分ね、こう引き上げたんだけど、これと同じ部分が動いちゃってる人はちょっと違いますね、違うところを動かしたいよと思いながらやってください。横の部分、サイドの部分、反対ももう一回入れ替えて、アップ、アップ、引き上げる、しっかりと1、2、3、4、横の部分です。2、3、4、もう一度今度は反対に入れ替えて、アップ、アップ、前が上がらないように横ですよ。アップ、アップ、引き上げる、引き上げる、引き上げる、OK です。これが今横ね。じゃあ今度後ろ、後ろなんですけど、ちょっと手が邪魔なのでこっちに。後ろは、膝をちょっとね、こう曲げておいて伸ばすタイミングで腰をリフトしています。
ただし膝だけだとこうなってしまうので、膝だけではなくてここの、まあ、腰肉のところをぎゅーっと寄せるような感じなので、かかとを上げながら一緒にここね持ち上げていく、持ち上げる、まあ、反対もいきますね、見えるように後ろ向きに立てます。でここの部分をギュッギュッギュッと引き上げる。なので、まあ、前を引き上げるときは前が縮まる、横、そして後ろ、うん、で後ろをギュッと縮めるようにお尻を引き上げる感じ、上げる上げる、で反対側もここです、上げる上げる、しっかり引き上げる引き上げる。そうで、ここにアクセントをつけていきたいときには、まあ、軸足から、このね動く方の腰の側の足を少し後ろに引いてあげて、アップアップ、で今後ろです、アップアップ、引き上げる引き上げる、わかりますかね、うん、でここで上半身が干渉されてグラグラしてこないように腰のリフトです、うん、腰がしっかり動くよ、下半身の動きになりますね。反対です、反対も同様に、まあ、軽くポーズをとって軸足の延長上に上半身を乗せておきます。そして動く方の足を後ろに引いて腰を引き上げるタイミングで膝が伸びてくる、そう、ただ膝を伸ばすだけじゃなくて一緒に腰をキュッキュッと持ち上げるように意識してくださいね。ヒップアップとか目指す方なんかは結構腰の動きすごく大事になってくるので、こういう動きも、日常に、ね、取り入れて練習をしてみてくださいね。アップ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 、どうですかね、さっきと全然違う場所が動いてるなっていうのが分かりますかね、うん、で今のがこれで前横後ろです。でこれを今度はじゃあ同じポーズでやってみようっていう感じでやります。でどんなポーズかっていうと、このベリーダンスでおなじみのポーズ、軸足があって片方の足がつま先立ちます。このポーズなんですけど、まあ、前はこの時やりやすい、まあ、横もやれるよね。で後ろがちょっと大変なんだけど、なぜかっていうと足が前にあるので、前にある足に対して腰を後ろに上げなきゃいけない、ちょっと難しいです。で、まあこれは頑張ってやってみましょう。前からいきますよ、前横後ろ、戻して前横後ろ、じゃあ音に合わせてトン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 、前横後ろ、上げる上げる上げる、どうですか、できましたかね。反対行ってみます。まずはゆっくりから前横そして後ろで、動かしている筋肉が、全部ね違うよっていうのを、まあ、もちろんつながってるんで同じ腰の周りなんですけれども、動かす部分がずっと同じだとトントントンみたいになっちゃうので、この3箇所で動いていますっていう感じをしっかり見せられるように頑張っていきましょう。トントントン、前横後ろ、ワン、ツー、スリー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 、どうですか？うん。じゃあもう一回反対に入れ替えて。今度はじゃあ足をトン、トン、トン、動かしていきます。まあ前の時は前に、で横の時はまあ横にこう足がこう横に置かれる感じ。で後ろに行く時に後ろに足を引いていきます。こちらの方が先よりねやりやすいかもしれないです。行きましょう。前、横、後ろ、戻して、前、横、後ろ、戻して、前、横、後ろ、戻して、ワン、ツー、スリー、リフトです。反対行きましょう。ゆっくりと、前、横、後ろ。うん。で、さてね、動かすときに、この足も一緒についてきています。前、横、後ろ。もう一度、前、横、後ろ、戻して、トン、トン、トン、うん、こんな感じで、骨盤をいろいろね動かす動きがベリーダンスの中で出てきます。
今は前なのか横なのか後ろなのかっていうのを意識しながら、練習をして動きを構築していくとよりかっこよく踊れるようになるので、しっかり練習してみてください。